静岡大学に在籍する先端研究者を紹介するこの番組。今回は情報基盤センター客員教授の中村義勝先生をご紹介します。中村先生は NTT データ九州でもご活躍されており、情報基盤、統合認証、ネットワーク全般、航空管制システム、マネジメントなどを専門とされています。加えて、情報基盤センターでは MDM、モバイルデバイスマネジメントの研究もなされています。皆さんこんにちは。私は静岡大学情報基盤センター客員教授を務めております中村義勝と申します。私は企業人でですね NTT データ九州公共ビジネス部の統括部長という役職を今担っております。専門分野というところではですね情報基盤、統合認証、ネットワーク全般、業務システムではですね航空管制システムの開発と等々のですねマネジメントをやっております。静岡大学における研究テーマというところでは情報基盤、統合認証、ネットワーク、それから急激に普及をしていますスマートデバイスというもののですねモバイルデバイスマネジメントというものの研究に携わっております。私の今行っている研究についてですけども、これからの次世代ネットワークとは、またモバイルデバイスマネジメントの必要性、 MDM の必要性ですね、そういったものに取り組んでいます。 IT サービス環境のですね急速な変化が今見受けられます。特にスマートデバイスの劇的な普及、これは情報セキュリティという面で非常によろしいものなのかどうなのか、またインターネットサービスがですね日常生活のインフラ化になってきています。また無線、Wi-Fi の高速化ですね、有線 LAN から無線 LAN へというようなですねインフラが変わっていっているというところがあります。今までの次世代ネットワーク、現在の次世代ネットワークですね、それを見てみますと、静岡大学ネットワークというものに対して学生の皆さん、また教職員の皆さんというのは、ノートパソコンとかスマートデバイスとそういったものをですね、接続して、もしくは統合認証をしてですねいろいろなシステムというものの利用をやってきています。その主体というものはですねアクセス制限主体というようなですね形のネットワーク構成になっていました。これからの次世代ネットワークの姿というものを考えていきますと、一つの考察なんですけども、インターネットの利用のこの普及、それからスマートデバイスの普及、無線 LAN、 特にですね高速高度化したような無線 LAN の出現によって今まで有線 LAN から無線 LAN への移行というものが非常に早く進んでいます。皆様がインターネット環境のサービス、例えばメールとかですね、そういったものを気軽に使えるような環境、かつ図書館システム、学務システム、人給システムなど利用制限をしないといけないような、アクセス制限をしないといけないようなですね業務システムの利用環境、このようなものが一体化された次世代ネットワークの像というものを作る必要があるかなと思っています。スマートデバイスの増大、これがですね安全なものなのか、また ISMS の観点からのマネジメント、セキュリティマネジメントというものはどうなのか、このような課題もあります。サービス利用主体のですね次世代ネットワークの姿というものがですね私の今の研究テーマになっております。それではスマートフォン、タブレットといったですねスマートデバイスを取り巻く脅威について考えてみたいと思います。従来型のですね、携帯電話は機種ごとにですね仕様が異なったり、利用者の自由度が低いというような特徴がありました。すなわちウイルスに感染しにくい、ウイルスを作りにくいと、そのようなですね環境にあったと思います。ただ今普及していますスマートフォン、これはどちらかというとパソコンに似たような特徴を持っています。国内外の多くの機器でですね共通使用であったり、自由なアプリケーション開発ができたり、攻撃者に狙われやすい、なりすまし、こういった環境を考えますとウイルスの脅威というものはですね似たようなものになっております。このようなスマートデバイスのセキュリティ対策の状況下でですね個人が守りたいもの、プライバシーであったり財産、
大学が守りたいもの、信用もしくは学業に関する情報、研究論文ですね、そういったものをですね守りたいというふうに考えたいと思います。その中でですねマルウェアからの保護、データ漏洩の保護というようなことを考えますと、まずマルウェアからの保護という意味では提供元メーカーから入手することができます。ただ個人情報やデータ漏洩というところはスマートデバイスだけの仕組みでは十分で保護しきれなくて、やはり利用者や大学が意図的なマネジメントをするというような必要性が考えられます。セキュリティソフトの導入、デバイスの管理というもののですね重要性というものをしっかりと考えないといけないという状況になっています。スマートデバイスのマネジメントを考えると MDM という言葉を聞くことがあるかもしれません。モバイルデバイスマネジメントの略称なんですけども、スマートフォンやタブレットの効率的に管理する。MDM はデバイスに MDM エージェントというアプリケーションをインストールしてクラウド上の MDM サーバーと通信をしデバイスの管理を行うという仕組みです。 MDM の必要性は情報漏洩のリスク、利用環境の整備、ログやインベントリーの情報の収集、デバイスの制限、このようなですねことができるような仕組みになっています。静岡大学において情報セキュリティ ISMS の観点からこの MDM をどのような形で取り入れることができるかということをですね私は研究をしています。私の趣味、それから休日の過ごし方なんですけども、趣味はですねバイクです。50cc からですね 1300cc のバイクに乗っています。我が家のですね家族全員、5人家族なんですけども、バイクに乗っていると、ここ我が家のバイクの写真を並べてますけども、このようなですねバイク好きなですね家族で、九州の各地を日帰り1泊ぐらいでですねいろんなところに行っては美味しいものを食べ写真を撮ってというような過ごし方をしています。福岡の白糸酒造の蔵開き、ここはですね羽木、昔ながらの羽木で手絞りというような酒蔵さんです。また福岡の二見ヶ浦、また熊本のですね鍋ヶ滝というようなところをですね大型バイクに乗って散策をするというようなことをやっております。また先日10度目ぐらいになりますけども韓国にビジネスと旅行を兼ねて行ってまいりました。私個人のですねおすすめなんですけども、ソウル市内から車で3、40分のところにスウォンという町があります。そこはですねスウォンカ城またはヤンニョムカルビと観光名所でもあり、また食べ物が非常に美味しいところです。またですねソウル市内の中にもですねチョンノとインサドンの間にですねクロモンのソルロンタンというお店があります。でここはですね堀北真希さんも非常に好きなこのソルロンタンという食べ物の非常に名店となっています。また繁華街の中のミョンドン、ここにもですねミョンドン餃子とカルグスクというもの、これもですねぜひ皆様がご旅行される時には食してみていただきたいというふうに思います。学生の皆さんへということで、私の研究テーマはですね情報基盤、ネットワーク、統合認証、セキュリティ、MDM、BYOD といった IT サービスに関することをやっています。もしこのようなキーワードでですね学生の皆様が接することがあった時、もしくは興味を覚えた時ですね、ぜひ何かご連絡をしていただければなと思います。また IT 企業でどんなことをやっているかというようなことをですね知りたいことがあればですね、私の方にですねメール等を送っていただければと思います。皆様とのコミュニケーションを作る機会というものをぜひ期待していますのでよろしくお願いいたします。